はい、こんにちは。エアコン職人岩佐です。今日は、エアコン取り付けに伴いまして、室内カバーの取り付けを行っております。そこに今ついている感じで、今からこのダクトカッターというものを使ってこのカバーを切っていきます。こうやってセットしまして、あとは挟んでいくだけで簡単に切れます。よいしょ。こんな感じですね。ちょっと片手でやってるんでちょっと落ちてしまいましたが、こんな感じで綺麗に切れます。